アロハー、こんにちは、小錦です。かげえだよ、ひろきだよ、かげえひろきだよ。本日は、こちらの泊まってるホテルの部屋のキッチンからお届けしたいと思います。こんにちは、マーク。今日はね、とっても素敵なお料理を紹介したいの。素敵なお料理、どういうことだい？そうなの、実はアラモアナセンターでたくさん食材を買ってきたの。だから今から皆さんに紹介するわみたいな感じの場所です。今から夜ご飯をお家で、あのホームパンみたいな、ホカンスみたいな感じをやりたいので、ちょっとホカンスに向けて、ご料理をたくさん買ってきたので、それを紹介したいと思います。ちょっと手洗ってきてください。キッチンが結構しっかりしてるから何でもいけそうだなと思ってます。まずはなんかめっちゃそのそれわざとなんかめっちゃ料理する丁寧に最初してんのわざと。何が全然解凍する。そうだよ、冷凍食品だけだから買ってんの。ごめんね、期待しないで。まずね、こちら野菜がいっぱい入ってます。バーニャカウダ、これおつまみセット、オリーブ、なんかハムみたいな、とサラミとチーズですね。はい、あと ABC ストアっていうなんかハワイのなんかセブンみたいなところで買ったポッケですね。ポッケ、ポッケ、これスイーツ、スイーツ、フルーツ。あとビールも買ったんだよね。なんか粉ビールっていうのが結構こっちでは主流らしくて、その中でもビッグウェブとロングボートっていうこの2つが結構主流らしくて、どっちの方が美味しかったんだっけ。どっちか結構スッキリ系で、どっちか結構甘い系で、ちょっとこっちかな、ロングボートの方が美味しかった気がするけど、他にもなんかもう2つ2種類あったんで、それも買いました。たくさんビール飲みます。マンゴーネクター、あと瓶のこれ、これはね、わかんない、美味しいのかどうなのか。何これ、フレレッフレッシャーズスーツ。レモンジンジャーです。もうなんかわかんないけど、とりあえず買ってみたんだよ。冷凍食品はステーキプロ、プロタベラ、ステーキプロタベラです。ガーリックシュリンプ、今からこれを温めて作っていきます。てかそれプロテインって書いてあるんだけど、え、え、違う、肉の方プロテインキット、そういうこと。うまそうだから買ったんだけど、25分から27分って書いてあるんだけど、一回オーブンを350、余熱、一回350度で余熱します。どうやってやるのこれ。さっぱりわからないわ。え、上がレンジ？これレンジ、これレンジ。そっちがレンジ？でかくない？海外のレンジ、やばくない？あ、すごい。あ、じゃあそれはすぐできるの？うん。うわ、なんで？換気扇みたいなのが燃えちゃったのかな。あ、ちょっともう疲れちゃった。あ、ちなみにお菓子も買って、うわブラックトリュフポテチみたいな、キャラメルとチーズの味のパプカン。はい、影井ひろきチャンネルとは思えないおしゃれさ。やばいね。皆さんこんにちは、向井菜です。はい、ということで温めました。全部出してみよう。温めます。作れましたとか完成しましたね。温めました。はい、彼女たんです。いっぱい買ったつもりだったんですけど、ほぼ野菜でした。小食ちゃん、小食ちゃんです。いただきます。いただきます。せーの、乾杯。うまっ。こっちが美味しいよ。私が好きな方、多分。
OK。 いただきます。おいしい、お酒進んじゃうやつだ。 OK。 うん、美味しい。え、全然美味しい。いや、美味しいよね。うん、美味しい。あ、めっちゃやっぱココナッツだったんじゃない。なんで、うん、ハンドソープ、ハワイ全部ココナッツ問題。うん、ハンドソープもさ、ココナッツの匂いだからさ、すっげー手がココナッツの匂いするの。食べたくなっちゃう。えねえね。うん、ねえ。いや、今ハマちゃん出てきちゃうから。でもええなんだっけ、飲めなくてもええねん。ひょっくん半袖だから脱いでみた。かわいい。今日の、あ、今日の彼女さんのネイルはこちらです。ぜひアップで見てください。すごく暗いんでね。また見せます。買いました、買いました。ハワイに向けて、シェルネイルです。マーメイドネイルね。それラミー所属なのがちゃんと覚えてる。ラミー所属。最近見てる YouTuber の話を。誰見てんの最近見てる YouTuber。小田上田チャンネル。ずっと見てるわ。好き、うん、ベロベロなんだもん。そうなの、酔っ払うんだ。そう、ベロベロ界で結構あるから面白いんだ。小田さんが飲むんだよね、確かに。で、二人とも結構なの。最近見る YouTube でしょ、うん、ヤグテジチャンネル。まだやってんの。やってると思う、ヤグテジチャンネル。なんかさ、モデルプレスでさ、2024年次来る YouTuber に投票してくださいみたいなのが流れてきたの。若手の YouTuber さんとかがさ、僕に投票してくださいみたいな。あ、モデルプレスランキング乗るんでみたいな、うん、僕ヤグテジチャンネル投票したよ。最先端、うん。この写真めっちゃいい。手島優から出産のご報告です。もう感動もの。矢口真理緊急呼び出し。うわ、これめっちゃ見たくなるじゃん。え、鳥取なの。え、なんかね、鳥取の案件やってた。鳥取見る目あるね。ね、鳥取市繁華街活性化組合が案件出してるらしいんだけど、いろんな芸能人に案件振ってんの。宇戸鈴木さん、相田翔子さん、年齢丸分かり。あ、アンジャッシュ渡部さんにもやってる。あとスザンヌ、あ、鉄アンドトマトさん、熊切あさみさん。これ誰に頼んでんのこれ。知名度あるけど影響力はない。そんなこと言っちゃダメだよ。ダメ。ゆうきまおみさん、うわ、やば、鳥取ゆうきまおみ来てんの、やば。え、アボカドあったかな鳥取に。鳥取にアボカドあったっけ。全然さ、ハワイの話してないよ。怖い、怖い。鳥取の話してる、怖い。やばくない？待って、鳥取、待って、ハワイの話しよう。でもやっぱ、時差ボケ。でも時差ボケって言いたかった、正直。なんか時差ボケで寝れなかったの。なんか、19時間違うの、あの、東京と。19時間前なの。17日を2回経験してんの。30何時間、ずっと17日だったの。なんかかっこいい。かっこよくない？かっこよくない？なんか、時をかける少女みたいじゃない。確かに19時間前にいるんだよ。不思議だったよね、でも。うん、本当に。あっ、ガリシュリできたんじゃない。はーい、ガーリックシュリンプです。うまいね。うまうまい、止まんない。ハワイの荷物とかのホテルのお兄さん、ハワイのホテルのお兄さんが、あの、アロハーってこうやってやるじゃん。それをアロハーってやってたの。なんかあの、ネオアロハなのか知らないんだけど、アロハ、アロハ、アロハってやってて、ちょっと真似しようかなと思って。なんかハワイの人みんな陽気じゃない？陽気？なんかすごい明るい、みんな。まあ、暗いやつはハワイ来ないか。確かに、病んでるやつ来ないの。みんなが幸せそうだからさ、うちまで幸せになっちゃう。幸せ、幸せは連鎖するね。でもあれだね、今日あの、行ったアラモアナセンターのゲーセンのお兄さんはだるそうだった。やっぱあの、どこの国でもゲーセンの店員さんはだるそうなんだなっていうのが分かってよかった。でもちょうどよかったよね。なんかあの、センキューって返してもらえなさすぎて、僕3回ぐらい行ったもん。なんか、
今まであっちからセンキューってめっちゃ言ってもらえて嬉しかったから、まあ、お店とかでも絶対ありがとうってめっちゃ言うから、ありがとうって、あ、またありがとう、やばいね、ベッキーやめて、またベッキー登場しちゃう、ベッキーしまって、ほんとで、ね、お店とかでもごちそうさまでしたとか、ありがとうございました、ありがとうございましたとか絶対言った方がいいよ、マジで、うん、マジで行った方がいい、ほんと神社行くよりそれ最初にやった方がいいと思う、ほんとあのあれ、神様信じてるなら、わかる、それは独通な方がいい、絶対ご飯屋さんってさ、うん、お酒飲む人だとさ、飲んじゃうとさ、うん、酔っ払っちゃったらさ、うんうん、本性出ちゃうじゃん、だからごちそうさまでしたって言おう言おうってシラフの時は思っててもさ、だから酔っ払ったらさ、普段から言ってないと言えないよね、それがかわいそう、だから逆に僕酔っ払っちゃうと、あれ言いすぎてうざくなると思うありがとうございました、ごちそうさまです、美味しかったです、すごい、また来ますって言っちゃう、酔っ払うと僕別に明るくないからねはけど、ね、ありがとうございましたって言うと明るく見えるじゃん、うん、なんか明るくなれる方法はそうなのかもね、もしかしたらありがとうって言ったら明るいっぽくなる、ごめん、もうこれ、え、ベッキー目指してる、え、そうかも、え、ちょっといっぱい携帯にキーホルダーつけようかな携帯と携帯のキーホルダーつけるみたいな、携帯思ったより重いベッキー目指そうかな、不倫以外のベッキー、不倫以外の、そうだね、ベッキーと矢口まりは本当でもっといっぱい出てほしい、うん、だっていじっていいよって言ってんのかな、うん、そうじゃ、あんな守護的タレントいないよね、もう守護的タレントの人ほどやっぱ性欲強いのか、そうだ、え、みちょぱ性欲強くないじゃん、確かにちょっぱはすごいよ、みちょぱやばいよ、あ、でもこれね、僕昨日からメモでしたのは、うん、ニコルンぐらい SNS で感情をむき出せるメンタルになりたいって書いてる、あ、そうや、私ひろくんの言葉ね、うん、好きな言葉あって何金八僕ねえ、なんだっけ、メンタル弱ってるみたいな、メンヘラみたいなのを発信する人っているじゃん、うん、あ、それってメンタル強いやつしかできないよなみたいなこと昔言ってて、うんの、うんの言ってた、うん、でも確かにそうだなって思って、うん、人にどう思われるかって思うじゃん、普通は、うんうんうん、でもそれを堂々としてるってことは、根はメンタル強いってこと、そこまでは言ってきてないけど、うん、なんかそう言われたしか、確かになって、うん、もう本当にね、あのメンタル弱い人とか辛い人ってツイッターにも書き込めないよ、いや、もう本当そう、それはもう、だって僕そんなん書いたら嫌われると思うもん、いや、そう、わかる、しんどい時ほど僕 SNS 書けないんだけど、もう何もつぶやかなくなるし、何もストーリー出さなくなるし、僕ずっと寝る、僕だって飛行機乗り遅れたあと2秒で寝たもんマジで辛い時、なんか悔しい時すぐ寝る、マジで睡魔が襲う、マジで何もしたくないからほんとすぐ寝ちゃう、よくさ、あの何相談みたいなのでさ、こういう時どうしますかとか、ストレス解消方法はとか、辛い時どうしますか、もう全部寝るっていう、しこって寝るっていうそうだよね、やっぱ辛くてもね、しこれるし、辛くても寝れるし、でもなんかあれでしょ、あの喧嘩した後のセックスが一番気持ちいいみたいな、いいじゃん、みんな、いやいや、あれって多分そういうことでしょ、その辛い時ほどみたいな、でも辛い時セックスだけだよな、私が好きなツイッターは、うん、喧嘩した後のセックスしたいのためによくわかんない喧嘩をかけるみたいな、え、でも結構いるらしいよそれ見てびっくりしちゃった、なんかね、その喧嘩した後のあれの方が、うん、あれなんだろうね、そのエクスタシーを感じるんだろうね、すごいな、喧嘩じゃないからね、うちら、でも本当で彼女と何か大事、何なんか嫌なとこないのとかって言われたら本当に思い浮かぶな、え、本当ないみたいな、そういうこと聞いてくる周りの変な大人やめた方がいいよ、あ、でも、あ、でもそんなことない、私も聞かれたわ、友達に、え、聞かれると思う、嫌がないのって、うん、唯一あのヘラヘラさんのマネージャーの人だっけ、あの、うん、最近セックスしてますって、絶対聞くあの人だけ、あの人だけよ、あのいつセックスしたか聞くの、え、そっちの方がいいと思う、そっちの方が幸せな話になんない、いつやったか、確かに、え、僕、いや僕もイケメンに絶対聞くかも、最近いつやったか、うちら聞くよね、うん、気持ち悪い気持ち悪いな、うちらイケメンの前だとおばさんになっちゃう、いや、イケメンのいつセックスしたかってめっちゃ盛り上がると思う、その、うん、なんか、ま、エロい意味がないとは言わないけど、うん、それよりも絶対盛り
のイケメンのエッチいつしたかの話って、だってまずいつしたか聞けるだけでおもろいじゃん、みたいな、いかんとかで、その後のその内容とかも結構意外とおもろいんだよ。イケメンは普通のセックスは飽きてるから、そうなんそうなんだよ、そうなんだ、やりすぎてなんかちょっと変なんだよ、めっちゃブス抱いてたり、やっぱやりすぎると良くないんだよ。え、マジイケメンほど多分、ごめんね、イケメンほど多分ね、ションベンとかもんどるとマジでマジでね、ほんとだと絶対イケメンほどションベンかかってると思う。でもそりゃそうだよね、だって若い頃からもう何ていうのかな、まあ刺激がね足りねえんだよ、だから到達とかしちゃうの。なんかオレンジレンジとかもええやん、刺激が欲しけりゃバカになれおおおってそういうことよ。なんだだからイケメンってバカ多いんだよ。じゃあハワイでもうちょっとイケメン見つけたいね。でも一応今のところこの、うん、おいのお兄さんが一番かっこいい。うん、今のところそうだよね、うん、バービー人形のあの彼のなんだっけ、ケン君に似てる。はい、ということでこの後もたくさんご飯食べて飲んでいきたいと思います。最後まで見てくれてありがとうございました。バイバーイ、バイチャミンでーす。